まあ俺はグリコのことが好きで、グリコはまあモー君が好きで、モー君はむっちゃんが好きで、むっちゃんは俺のことが好きっていう、どこの好きのベクトルも交わってない状態なわけね。え、ここまで問題ないよね。あの、休みの日とかは何されてるんですか？友達いないっていう人の片鱗が見えたわ。付き合ってるわけではないよね、俺たち。恋愛はさ、団体戦だったっていうことね。で、そんなの、それなら俺は空なんか簡単に飛び越えて、一緒にいて楽しい気持ちだけで、その燃料だけで違う惑星になって連れてってやるよ。誰も見てないところで。人間って最初の方に受けた外見の印象からほとんど変化しないらしい。一歩踏み込んだ男友達としてはすごい最高なんだけど、ずっと好きだったっていうのは、まあその出会ってからずっと好きっていうわけではないよ。確かに。つまりパンティって結局何？別れるって別に付き合ってる人たちだけの特権じゃない。